こんにちは、ジャシップのチーフプロデューサーをしていますハンマードルシマー奏者の近藤彩音です。今回はアイルランド民謡で、これまた前回のウィンターワルツに引き続きなんですけれども、ちょっと切ないワルツを演奏しました。なんかこのアイルランド民謡の名前はアイリッシュララバイという曲なんですけれども、日本語だとアイルランドの子守唄という曲です。この曲はなんか本当に子守唄で、この歌を聴いて小さい子たちがスッと夜おとなしく眠れるような、なんかお母さんやお父さんやが、はい、子供に聴かせるようなそんな曲です。日本にもね、子守唄いっぱいありますけども、アイルランドはまた独特な感じで、民族音楽の中でも好きな曲です。このアイルランドの子守唄アイリッシュララバイは、やっぱ歌詞があるんですけども、その歌詞をちょっと今日は読み上げたいと思います。ずっと昔、キラーニーで母さんが僕に歌ってくれた優しく穏やかな声で、素朴な短い歌だった。古き良きアイルランドの歌い方で、もう一度あの母の歌を聴けるなら、どんなことでもしてみせる、なんていう本当にちょっと切ない歌詞なんですけれども、とても素敵なメロディーです。このハンマードルシマーにもとっても合うので、私も何度も演奏しています。それではアイルランドの子守唄お聴きください。